そんなわけないだろう。っていうかぼーっと歩いてると痛い目見るぞ。そうじゃなくて転ぶぞってことだよ。おい危なっ。あったな、漫画みたいなことが。は？なんで？中学まではやってたんだよ。身長とかは関係ないから。別に日本人の平均身長だし、周りにも俺くらいの身長のやつらはゴロゴロいたし。やめた理由はただ単に飽きたからで、身長は別問題っていうか別に問題じゃないし。そのままなわけないだろ。まだまだ伸びるし。